OK。 ようやった。アンジ来い。ああ、そこ落ちた。はい、持ってこい。はい、持ってこい、アンジ。よし。よし、持ってこい。よしよしよし。よし。よし。よし、アンジ。よう頑張った。よしよし。よしよし。はいはいはい。はいはいはい。よしよし。よしよし。うまいこと言ったの。よし、うまいこと言った。はい。いらんじゃろこれ。取れました。